奇跡起きたわ。ガチのマジの奇跡起きた。あと2段、俺第2弾さ、あと1種のとこまで迫ってたんだよね。他全部出てて、シークレットを含めて、このね、2種あるんだけど、シークレットを含めて、全部出てたんだけどさ、あと1種出てない。これ42番のカード、マーク2がね、出てなかったんだよね。で、もうコンパ諦めていたのだが、なんとね、あったんだけど、第2弾、まだ、第2弾だかんね。もうめちゃめちゃ2年くらい、もう2年以上前だよね。前のシリーズが、俺いつ買ったんだろう。賞味期限とかもほら、2002年の、あー待って、2020年ここ、2002年って何年前、2020年の10月だからもう切れてるんだよね。まあ余裕で食えると思うけど、まあ余裕で食うけど、俺全然もう賞味期限と気にしちゃう男な、匂い嗅いで味舐めてみて大丈夫だって食うタイプだからさ、全然、いやみんなやめた方がいいよ。あの、お腹弱い人はやめた方がいい。俺、鉄の胃袋だからさ、ガンプラが誇るビレーアートが、プラ製メタリックカードで登場と、いつものあの、お決まりのシリーズになってるけど、今なんだ、次何弾だっけ、もうな、すごい出てるんだけどさ、この、第2弾、もう初期のやつがまだあったんだよね。初期。で、今調べたら、1枚のとこまで来てたから、これだけ出てないんだよね。だから今日出してコンプできるっていう。いやー、マジで嬉しいわ。42のマーク2だから、マークス、いや、出るよな。これで出なかったら泣くけどね、逆にね。まあ、でも、ウェアス食えるから、よかったかなっていう、賞味期限のね。いや、みんなやめた方がいいけどね。俺は全然、もう、つか、全然余裕じゃん、ほら。全然余裕、いか、うん。うん。うまっ！めっちゃめちゃもん。やっぱ余裕でうまいわ。で、賞味期限とかも関係ないよね。まあ、賞味だからね。賞金じゃないもんね。な、うまい！うまっ！うん。なんとん、牛乳飲みたいね。プロテイン。やっぱこれを食べるとね、牛乳はマストなの、牛乳は。で、かっこいい。めちゃくちゃかっこいいな。まあ、もう持ってるんだけどね。もう、すげえ組み立てる。なんかガンダムもちょっとこれパッケージ見て。いやー、これでコンプして、食えるな、ウェアソー。このうめえ、ウェアソー。やばいな、俺一気にこれ3箱ぐらいいつも食っちゃうからさ、ウェアス。まあ、調子いいってことだったら6箱くらい一気に食っちゃう。まあ、筋トレ前のね、エネルギー補給だから。もう筋トレで、おぉ輝け、めっちゃ、もうホロキラ。でもなんか初期のやつ、で感じ、ちょっとデザイン変わったかな？ホロの感じとかちょっと変わった感じしない？今のと。これそういう仕様なんかな？なんかちょっと変わった感じもしないでもないけど、今のやつもっとホロじゃない？これもホロだけど。ちょっとホロがちょっと薄いホロっていうかね、弱いホロな感じがする。いや、めっちゃかっこいいな。次何組み立てようかな、ガンプラ。そこもちょっとあのパッケージ見て選ぶっていうのも楽しいよね、このウェアスのやつで。あとマーク、うおー、マーク2でコンプだからね、かっこいいな。やばいな、マルさんやばいね。でもね、4000円、結構高級な部類でね、ガンプラで4000円ってめっちゃ赤いボディが。これ食玩のやつ、あの G フレームのやつでないのかな？ G フレームのやつで先にちょっと組み立てたいな。めちゃめちゃかっこいいわ。で、やべえな。これワンボックスないんだよね。ワンボックス、箱はあったんだけど、なんかちょっとスカってるから、まあワンボックスフルではない。お、武者ガン、この下、武者ガンダムの下なんだよね。武者ガンダム、これ41番のカードだから42番のカード。武者ガンダムの下が惜しいんだよな。惜しい！あ、ということは次か！連番で入ってないかな？連番で。これで、武者ガンダムの下の42が来て、マーク2だったらコンプなんでね。まあ、おー。シェンロンガンダムかっ、あ、シェンロンガンダム組み立てようかな。MG のシェンロンガンダム。かっこいい。これシェンロンガンダム組み立てよう。すげえ。シェンロンいいな。3800円か。ちょっと待って、字がちっちゃい。3800円ね。3800円。いや、すげえ。ちょ、待って、これ。コンプいけるぞ。間違い、近いもんな。近い。いける。おー、1番のカードね、今回の1番。すげー。かっこいい。でもやっぱホロちょっと弱い感じすんな。今の、変わってないかな？ちょ、今のやつ持ってくるか、なんかホロ弱い感じ。もっとキラッキラじゃない？今のやつ。これ今回の1番の、1番だよね。そう。今回のあの33番だけど、今回の一番上にあるカード。33番のね。よしよし、いい感じ。で、ちょっと影離れたけど、ちょっと、頼むぞ。マーク2来いよ。俺？この下なんだか。41の下なんだけど、星で。でも、武者ガンダムもいいよね。武者ガンダム組み立てたいな。武者ガンダム。武者ガンダムは5000円か。結構高い。5000円するね。武者ガンダム5000円。で、右半分がこれで終わりと。
え、待ってくれよ、マーク2。武者ガンダム近いとこ来んだけどね。マーク2。来ないのか？頼むぞ、コンプさせてくれよ。ジェームスナイパー。これもね、俺組み立てたいんだよ、ジェームスナイパー。かっこいいよね。ジェームスナイパー。ちょ、待って、ジェームスナイパーもいいな。3800円。次は、このどっちか組み立てようかな。まず、シンロンガンダム組み立てたいな。シンロンガンダムかっこいいよね。飾りたいし、シンロンガンダム。シェンロンガンダムしようかな。もうシェンロンで決定しようかな、シェンロンガンダム。でもその前にちょっと上が、でも残りすか、え、やべえ、コンプできないかもしれない。嘘でしょ。お、シェンロンガンダム。嘘、え、ちょ、お、次、大丈夫。大丈夫だって、コンプできるって。だってこれ運命じゃん、こんなの。多分ね、俺ね、コンビニかどっかで中途半端に見つけて、もっと溜まってから開けようと思って、そのまま次の3段に行ったから、開けなかったんだろうね、きっと。もっとまとま、これ少ないから、もっとまとめて開けようと思って、あとラスト1枚だったから。だから、その、あれで忘れてて、入れたまんま。お、ターミネーガンダムね。これも持ってるけど、めっちゃかっこいいわ。ターミネーガンダム。ダダーン。3800円か。3800円のターミネーガンダム。やばいな。ちょ、待って。コンプできない。ちょ、待ってくれって。マジコンプさせたよ。いや、部屋の掃除したら見つけたんだよね。あ、これそういえば開けてないのあったのかと思って。やべ、ゲルググ、シャーセン。シャーセンゲルググ、かっこいいね。シャーセンゲルググ。しかしだ、やべ、これはあの G フレームで来てさ、G フレームで組み立てたんだよね、前ね。G フレームは組み立ててるけど、この MG の組み立ててないから、あ、これ、シャーセンゲルググもいいな。ちょ、これも候補に入れよう。シェンロンガンダミーと、シャーセンゲルググと、ジェームスナイパー。ジムスナイパーもいいな。ジムスナイパー2。このジムスナイパー2をちょっとここに、ね、次組み立てる。ガンダミーとしてここちょっとここに置いておきまして、やばいな。あとちょっと待って、あと6パッキーじゃない、出るかな、あと6パッキー、ガチでか、すごい長い時を経て賞味期限まで突破して、今開けてコンプできんかったら泣かん、これ。大丈夫だよな、マーク2でコンプなんだよ、頼むぞマーク。やばいんじゃないのか、大丈夫か、あと5パッキー、大丈夫か、え、マジで怖い。今日でコンプできんかったら、もうマジでこれもうないから。もう一生コンプできないっつね。もうコンプリート。あ、待って、もう単体で、カードショップとかでさ、フィギュアショップとかで、あのカードコーナー行ってさ、単体であったら買うけど、まあ10円とかそんなもん、やばいわ。めっちゃかっけ。すーげー輝け。かっこいいけれども、ドゥルッドゥッドゥルドゥドゥドゥル。マジやべえ。あと4パッキーじゃない、嘘だろ、コンプさせてって頼むって。マーク絶対コンプできると思ったのに、武者ガンダム近いとこ2回来たのに全部外してる、うまい具合に。あれ、なんか被りが続きますね。いやでもまあまあいいけど、これすげえシャップリングじゃない、これ。ワンボックスこんな被んないからね、未開封だったら、未開封だったらこんなワンボックス内で被ることなかったよね、今まで。だからこれかなりシャップリング、奇跡なのに、奇跡起きたのに、マジで奇跡だね。この見つけたのは奇跡。あ、その奇跡で運使い果たしたから。マーク2。あった、コンプリートだ、よっしゃー、オッケー、来たわ、オッケーオッケー、これでコンプ、やったー、3年ぐらいの時を経て、コンプリート、第2弾。よっしゃー、マーク2間違ってないね。ガンダム、うわ、やった、これ、これ42だから、これ間違いだけ。42番のカード。よっしゃー、あ、これ組み立てようかな。記念だし、コンプの記念のカードだし、これ組み立てるか、次。やったー、MG ガンダムマーク2来た、ありがとうございます。もうラスト、残り3パッキーのところで来たわ。残り2パッキー残ってるが、まあ一応開けるか、これでコンプは決まってるけど、シークレット出ないかな、シークレット。まあシークレットも来てるけどね、シークレットも来てるけれども。やったー、嬉しすぎる。コンプリート決まったー、ありがとうございます。いや、マジ熱いわ。まさかこういう、展開、もっと序盤で出てさ、簡単にコンプ決めると思ったんだけど、後半までに、ずれ込んでくるなんて。エールストライクもいいよね。エールストライクもかっこいいな。エールストライクも組み立てたいな、いつかね。でも先にちょっと、マーク2だな、やっぱ。これで、もう、やーない、よっしゃ、コンプ決まった、ありがとうございます。ということで、ちょっと長くかかったけど、3年ぐらいか。開ければよかったな。俺、これ絶対溜まってから取ろうと思ったんだよね。3箱、4箱、5箱、6箱。まあ、たくさん。ラスト1枚だったからたくさんカード出ないと思って。でも開けてよかった、出たわ。コンプ決まってたんだな、あの時に。もう、これいつ買ったか分かんないけど。あの時に決まってたんだな。やった、選手コンプだ。カード出して、並べて、ウェアス食うかな。ウェアス。このガンダムウェアスうまいんだよね。ちょ、薄いウェアス、これ。
ちょっと薄いんだよね。普通の上合わせがちょっと薄くなってて、この薄いのがうまいんだよね、これ。薄い。ちょっとわかるかな、薄くの、普通の上合わせが薄いんだよね、これね。それがうまいんだよな。このシリーズ。なんでこれ違うんだろう。同じバンダイだと思うけど、普通のさ、あれと違うよね。ドラゴンボールウェアスとかさ、薄いよね、このガンダムのやつ。あれも同じ、いや、違うはずなんだよな。薄いウェアス、これうまい。俺こっちの方が好きなんだよね。薄いウェアスの方が甘さが出てて。いや、よかったらとりあえず、コンプできて、ありがとうございます。ではではね、次は、プレ版で買ったやつがいつ届くんだっけな。ガンダムウェアス、次7弾だったよな、確か。プレ版で6箱ぐらい買ってんだよな、確かね。プレ版だったっけな。違うところだったっけな。いやでもプレ版で買ったはず、ポイントつけたいからプレ版で買うんだよね、大抵は。だからそれが届き次第でまたね、開封して、コンプリートと行きましょうということで。よかったわ、マーク2来て。ありがとう、マーク 2! いやー、思い出が詰まったわ。こういう、なんかやっぱ自分で開けると思い出も詰まるからいいよな。一生忘れらんないわ、このマーク2は。コンプリート決まった、ありがとう、すげー嬉しい。これで並べられる、全種類。